皆さんこんにちは、ゆっくり霊夢です。午後の優雅なひとときを楽しんでいる、マリサだぜ。ホテルザッカーで、バッカトルテを食べたいヨウムちゃんだよ。今日の最初のコースは、ゼルダの伝説をイメージして作ったコースだね。実は、ウプ主はゼルダをやったことないんだよな。主人公の名前もよくわからないみたいで、ゼルダって何？リンクって何？っていう感じだよ。ゼルダとかよりも、聖剣伝説とかサガシリーズとかにハマってたよな。まあそんなことはどうでもいいよ。ここどうすればいいの？ダッシュジャンプしただけで届かないんだね。お、こんなところに隠しブロックがあったんだな。よしよし、早速組んでみます。なるほど、土管からパウブロックが出てきて、カロンの足場を作ってくれるんだね。本家のゼルダも、こんな感じのゲームなのかな？とりあえずこのおかげで、カロンジャンプで壁を越えていけるね。高ければ高い壁の方が、登ったとき気持ちいいもんな。まだ、限界だなんて認めちゃいないさ。閉ざされたドアの向こうに、新しい何かが待っていて。おっと誰かが来たようだ。ミスチルファンの方、ごめんなさい。この壁にくっついてるやつ、少しずつ上にずれてきてなんか気持ち悪いよ。でも仕掛けとしてはすごいよな。あんな風な動きをするなんて、初めて知ったよね。ふむ、次はきっとブラックバックンが出てきて道を作ってくれるんだろうな。爆発させられるために作り出されたゴム兵さん。あれ、ゴム兵って使え、生き物？ヨウムさん、世の中には謎のままにしておいた方がいいこともあるんだよ。機械が、カメックの魔法で動いてるっていうことにしておけばいいんじゃないか？うん、わかったよ、そうします。ヨウムは、いい子だな。私は、私もいい子でしょ？毎日クリボンやノコノコを地獄に送り込んでる奴が何を言ってるんだ？良い子の視聴者様、私はいつも敵さんは気絶させてるだけだからね。霊夢の息が臭いから、近寄っただけで倒れちゃう敵さんもいるんだもんね。さて、お次の仕掛けはどんな感じかな？きっとこのネットを蹴って、パタパタを倒していけばいいんじゃないかな？全部倒せば、ブラックパックンが B スイッチを押してくれるっていうわけだな。そうすれば、右下の土管から先に進めるね。お、2回蹴っただけでパタパタ4匹を倒せたよ。あれ、クールって書いてあったよ。ウプ主のことかな？ウプ主のは、COUR でクールって読むから、違うんだぜ。ビビッターコインが出てきて焦った。敵が出てくるつもりで身構えてるから、逆になんだかびっくりしてしまうんだよな。ちなみに、うちのワンコのクールっていうのは、フランス語の心を英語読みしたものです。優しい子になってほしいと思って、頑張って考えました。では、いいねして次に行きます。キャノンボールパズル、謎解きかな？お、また初代マリオのコースなんだな。音符ブロックを叩いたら、砲台が動いて進めるようになったね。キャノンボールパズルって、そういうことだったのね。これは普通に下から叩けば大丈夫だよね。まあ、他に叩けるところもないしな。まだこの辺は、チュートリアル的な感じなのかもね。ここも問題ないな。砲弾に乗ってジャンプする分、少しだけ難度上がったかな。あるよ。いくつあろうとも、この天才霊夢様にかかれば余裕だよ。思いっきり間違えてるじゃないか。あれれー、おかしいぞー。ということは、上の砲台からやるのが正解だね。名探偵霊夢、見事一発クリアです。永遠に眠っておくか、眠りの霊夢さんよ。だんだん、行き当たりばったりで進めなくなってきたね。少し考えてしまったけど、この状態ならアミーゴのおかげでブロック壊して進めるんだな。今度は3つもあるよ。かなりぐだってしまったので、少しカットします。
ス戦の音楽が流れたよ。じゃあ、ここが最後の仕掛けかな？こんなのあっさりクリアしてやるよ。皆様お分かりだと思いますが、当然無駄ってしまったのでカットします。いいですか皆さん。私は一発でクリアしましたよ。タイム見ればもろバレなのに、よくそんな露骨な嘘をつけるな。このふてぶてしさはある意味すごいよね。おお、そして栄光のゴール発見。ヨウム、このコースはどうだった？すごく目新しい謎解きコースで、とても面白かったです。それでは、今日はこの辺で終わります。次回の動画も、ゆっくりお待ちください。